このシェフフランスの三つ星レストラン出身よ。どうして最後の晩餐を？ごめんなさい。僕たち家族でしょ。なぜだ、なぜ死ぬ？おい、なんで警察に連絡しねえんだよ。なんか言ってよ。私最後の晩餐がしたくて。何が食べたい？